ッツは昨日カード勝ち越しをかけて楽天との一戦。すると打線は初回から仕掛けます。連続ヒットなどで一塁三塁のチャンスを作ると、打席には4番山川。強烈な一打がショートのグラブを弾き先制のタイムリー。4試合連続で打点を記録。なおもチャンスに5番近藤。さらに6番正木。3者連続のタイムリーで立ち上がりに3点を奪います。手を緩めることを知らない強力打線は牧原、続く今宮、二遊間コンビが連続タイムリーを放ちます。さあ先輩たちに負けじと海野、猛攻を仕掛け続けると5回までに17安打13得点。なんと今シーズンの楽天戦では4度目となる2桁得点です。大量援護をもらった先発の大関、テンポのいいピッチングで7回途中まで投げ、キャリア最多の130球、自身最多タイとなる7勝目の権利を手にしてマウンドを降ります。そして仕上げは3試合連発中の山川。うわなんと自身最長に並ぶ4試合連続のホームラン。打線で楽天を圧倒したホークス、7カード連続で勝ち越しです。